せーの、フレームチャンネルへようこそ。はい、というわけで今回も、株式会社深谷さんのショールームライドオアシスにお邪魔しています。はい、はい、というわけで今回は何を教えてくれるんですか。はい、株式会社深谷の、マキと申します。今日はですね、まあ、結構ね皆さん気になっているワードだと思うんですけども、サイクリングをね快適にするサドル選びのお話をちょっとしたいかなと思います。はい、トラミさんはどうですか。最近さ、サイクリングする際に、はい、サドルなんかこう気になる部分とかってありますか。そうですね、最近ちょっとサドル変えまして、ちょっと見てもらっていいですか。はい、持ってきたんですね。持ってきたんですけどもテライタリアの、いいブランドですね。サドルを最近これに変えたんですけども、はい、やっぱりなんかしっくりこないなっていう部分もありつつ、でもどうしたらいいのかなっていうのも疑問が起こってるっていう感じですけど、はい、何を理由に選んだんですかこれ。いやもう完璧色です。はい、緑好き、緑好きなんで色で選んじゃったんですけど、まあ大事です、ね。はい、まあそれ、まあ色以外で、まあ、選ばれた理由とかあるんですか。あとはレールがカーボンなので、まあ、軽量化なんていうですね、はい、はい、選びました。はい、それサイズ何を選んだんですか。サイズを分かんないです。サイズなんてあるんですか。ね、あるんですか。知らないです。そうなんです。結構ね、サドルにサイズがあること知らない人が多いんです。知らないです。はい、まあ、ちょっとこちらにねサンプルがあるんでテストサドルちょっと見てもらうんですけど、ちょっと先端のところ見てもらえますかね。 L とかね S 書いてあるの分かります。はい、はい、書いてます。これ何だと思います。分かった。 L、L、S、 普通に考えたらでも S がちっちゃい方で、S、L が大きい方でしょ。ですね、直感そうですね、そういう感じに見えますね。多分 L を S の上に、S、 そう重ねてもらうと分かる。あ、横幅だ。幅が全然違う。あ、本当だ。幅が違う。でも対して長さは変わってないですよね。そうなんですよ。幅の大きさなんですか。正解です。サドルの大きさ。実は使う乗られる方のね骨盤の幅によってサドルの幅がねサイズがあります。お尻の横幅なんじゃないんですか。そうです。骨盤の幅。これ実はまあ、今ねご紹介したセライタリアのブランドだけじゃなくて、他のメーカーさんも結構サイズごとに、用意しているメーカーさんも多いです。そうなんですね、知らなかったです。要はですね、骨盤って、まあ、お尻の、ね、骨なんですけども、お尻の骨のね当たる部分のところがサドルが設計した一番いい位置にちゃんとぴったりくるようにわざとサイズを用意しています。そもそもこれ間違えちゃうと、さっき言ったね快適なサドル選び、サイクリングを快適にするサドル選びっていうのが遠のいてしまいます。それが原因で痛くなっちゃったりするってこと。そうなんです。いや、よくサイクリングしててね尻が痛いっていうね経験された方は多いんですけども、まあその時にですね、まあ、残念かな、やっぱりねサドルが悪いっていう人がいるんですけど、実はサドルに何にも罪はありません。こっちが悪いんですか。そうなんですよ。サイズを分かってなくてサイズを間違えてる方がまずその痛みを抱えている方が多いです。そうなんですね。やんの嫌だよね。嫌ですよ。さっきのサドルちょっともう一回見せて、はい、これ何の用途用に買ったんですか。いや、サイクリングというか、まあ、自転車に合うかなっていう用途になっちゃった。まあまあそうですね。で実はサイズの他にもサドルっていうのは種類がありまして、用途に応じていろんな種類がサドルはあります。はい、まあもともとね、まあ以前ちょっとシューズのお話しした時にシューズもまあレース用とか、まあ、ツーリング用とかいろいろありますよっていうお話ししたのと同じで、サドルにもいろんな、まあ、競技やったりとか乗るシチュエーションに応じたさまざまなサドル用意してます。なので、まあ、今日ねちょっとセーラーイタリアのサドルのラインナップの中でも、まあ本当に半分以下、3分1以下ぐらいなんですけども、ごくこれごく一部なんですけど、ちょっと持ってきました。これ一部ですか。ないよ、これね全部用途が違うんです。はい、分かんない、教えてください、教えてください。お願いします。そうですね、なので、まあ、今日はですね特に、まあ、
自転車ね始めたばっかりとか、購入してから3年ぐらい経つんだけども、今ね自分の自転車についてるサドルが、まあ、そもそもいいのか悪いのかもちょっと分かんないって方に向けた、まあ、基本的な選び方っていうのをちょっとお話ししていきたいと思いますので、よろしくお願いします。お願いします。じゃあここからはですね、はい、さっきちょっとお話したね、まあサイズがありますよっていうお話の前にですね、はい、サドルってまあ用途に応じてねいろいろモデルがありますよっていうお話をちょっと掘り下げてねお話ししたいと思います。はい、でやっぱり先ほどちょっとお話したように快適にねサイクリングするためにはっていうのも、サイクリングの種類もいろいろあるんですよ。はいはい、例えばむちゃくちゃ速く走る人もあれにサイクリングといえばサイクリングです、うん、あとは走る路面ね、オンロードの人もいればオフロードの人もいますので、そうですね、はい、実はそういう人たちに応じてサドルっていうのは、たくさん作られています。あともう一つ細かいことを言うと、実は、男性と女性とでは体の作りが違うので、はいはい、セライタリアの場合は女性用のサドルもちゃんとご用意しています。はい、そんなのをちょっと順にご紹介したいと思います。はい、お願いします。まず一番最初にご紹介するのはこの SLR っていうモデルですね。はい、まあ、一番うちのセライタリアのサドルでも一番人気ですね。一番人気ですね。そうですか。一番売れるんですけども、まあ、標準的な、まあ、ある意味特徴がないというか、まあ、座面がね、平らで、かつ、まあ、使いやすい形状をしてますので、まあ、一番売れてるタイプのものになります。こういうのをオールラウンドサドルっていうんですけども、まあ、何にでも使えますよっていうサドルが、こういうのが一つ。あとはですね、こちらにあるように、おお、でっかくくり抜かれてる穴がありますね。そうなんです。これ実はこの SLR っていうモデルの中からですね、この中をくり抜いたモデルになります。へー、はい、あとは、もうサドル上級者、とにかく余計なものはもうそいで、もうペダリングだけに集中して成果だけを出したいって人には、こういう全部カーボンでできちゃってる。めちゃめちゃ軽いっす。そうなんですよ。これね、ちょっとね、画像で伝わらないんですけど、伝わらないですね、この軽さは。はい、いや、もう、なんか、持ってんのかってレベルで。そうっすね。ちょっとティッシュレベルの。すごい軽い。で、これ裏面とかも全部こうカーボンで。全部カーボン。すごい。あ、ちなみにこれは、6万円もします。はい。まあ、こんなのも、はい、あります。あとはですね、さっきちょっとお話したオフロード。走りたいよっていう人に向けには、実はこういうロード用のサドルもあるんですね。なんかちょっと、なんて言うんでしょう、鼻が下がってるというか。そうなんですよ。オフロード特有のサドルのポジションに合わせて、座る位置のね部分によって硬さや滑り具合を変えてます。あー、本当だ。はい、表面になんかデコボコついてる。そうですね。こちらのモデルはどちらかシクロクロスとか、まあ、雨とかね、泥でも乗るって前提になってるので、すごくこうグリップしやすい。へぇー。革じゃなくてゴムなんですね。あ、ゴム製なんですね。へぇー、すごい。あとはオフロードの場合は基本も、例えば転倒したりとか、はいはい、そういうの前提にしてるので、はい、サドルのこのね、横の部分に、まあ、バンパーといってですね、はいはい、傷がついてもサドルが破れないようなものがついてたりします。一番外側に硬いのが。そうですね。へぇー、すごい。まあ、こんなのもありますし、まあ、穴が開いてる開いてないっていうのもあります。でさっきちょっとお話しした、次が、女性用ですね。はい、これ2種類女性用です。これが女性用。はい、おお、まあ、これは同じく穴が開いていて、女性がロングライドするときに、まあ、乗りやすいものになってるんですけども、さっきの白いサドルと同じで、こちらも同様に S サイズと L サイズっていう幅の違いがあります。違いますね。はい。実は男性用の穴開きのサドルと見てもらうと分かるんですけれども、穴の位置とかね、微妙に違うんですね。本当だ。これやっぱり女性と男性とで体の作りが違うので、圧迫される部分のところが変わってきますので、それに合わせて考えられてるっていう形になります。なるほど。はい。あとは、まあ、ここ近年ね、大ブームでもあるんですけども、セライタリアではブーストって呼んでますけども、まあ、ショートノーズって言われるサドルですね。はい、名前の由来の通り、ノーズって言われるこのサドルのね、この先端、ここが、
だいぶ短いものになってます。そうですね、はい、使ったことありますか？使ったことあります。どうですか、ショートノードサドルいいですか？いや、そうですね、まあ、若干ペダリングが軽くなるのかなっていう気持ちもあるのかなっていうくらいで、そうですね、実はこのショートノーズの、ね、サドルの良さっていうのは、まあ先端が短い分サドルを目いっぱい前へ出してですね、前乗りで乗るにはすごく向いてるんですよ、なのでタイムトライアルやる方とかクリテリウムやる方には、すごく向いてるサドルなんですけども、実はこれモロハのサドルでですね、使い方を間違えると乗り手の人がね膝壊したりとか、正しい乗り方にならなかったりするので、あんまり前出しすぎ前下げすぎっていうのはメーカーとしてもあまり推奨してません。あ、そうなんですか。はい、結構これショートノーズサドルの使い方付け方間違えてる人をたくさんお見かけするので、まあ、この後のお話の流れにもねつながってくると思うんですけども、やっぱりねサドルって、この前ねシューズの時にちょっとお話しした自転車乗る時にフレール3点覚えてます、シューズとサドルとあとハンドル、そうですね、はい、でその中でも一番重要なのが2つ、シューズ、まあ、ペダルとですねサドル、ここをやっぱりね、きっちり選ばなきゃいけなくなるので、まあ否定するわけじゃないですけども、色で選ぶとかっていうのは基本なしですすいません、はい、なのでまあやっぱりこういうね相談できるお店さんでまず相談しなきゃいけないけども、はい、その時の基準で一番大事なのがやはりサドルを変えるのもそうなんですが、何をしたいか、これをまず明確にしないと、例えばトランクさんが本当に欲しいサドルっていうのは私たちこれだけサドルを用意してても見つかりません、はい、であと前回ねシューズの時にちょっとお話ししたんですけども、はい、サイズも結構重要です。サイズも、はい、なのでやっぱりシューズの時とほぼ一緒で、はい、まず己を知ることが全然知れてないなで実はですねセライタルヤではそういうのをねこうちゃんと分かるようにする特別な測定器をちょっとご用意してます。それがこれでーす、ね、ちょっとなんかねアメコミ出てくるようなキャラが持ってる杖ではなくてですねこれスマートキャリパーといいまして、スマートキャリパー、はい、そうなんですよ。セライタリアでですね、まあ、ID マッチっていうシステムがあるんですけども、要はご自身に合ったねサドルを選ぶときに、まあ、ある意味基準となるもの、を測定する機械です。うん、まあ、これで測ったらね、あなたはこれを使いなさいっていうピンポイントを出すんではなくて、はい、まずはご自身のサイズを測って自分のサイズが分かった上で今度用途に合わせて選んでいくっていう意味での基準を決めるものなので、これさえ使えば自分にぴったりのサドルが確実に見つかるというものではありません。そうなんですね。最後はやはりね使われる方と、まあ、お話し合いで決めて一番いいのは自分で乗って使ってみるっていうのが実は一番いいです。大体 の道を導いてくれるという機械ですね。よくねサドルを選ぶお話の中でサドル沼なんて言葉がよくワードで出てくると思うんですけど、僕らからすると、まあ、意味が不明なんですよ。何ですかそのサドル沼っていう言葉なんですよ。要はサドル沼に陥ってるのは皆さん自分たちから要は道もわからないどうなってるのかわかんないところに突っ込んでってるのと何ら変わらないので、まずは自分が体力がどれぐらいあるかどこに向かおうとしてるかはっきりしなければ、そりゃ迷子になると決まってるのと絶賛迷子中です。ですよねなのでまずは己を知るっていうところからいきたいと思いますので、はい、じゃあこの後ちょっとね計測の方に行きたいと思います、はい、よろしくお願いします。はい、じゃあ早速、まあ、このねスマートキャリパーを使って、はい、まあ、トランクさんのねサイズ測っていきたいと思います。お願いします。でこれね別にそんな知識なくてもですね結構簡単に測れてしまって、まずエンターをしてですねメートル選んで、最初にですね大天使といってですね腰のね幅を測っていきます、はい、で次が、ももの大きさですね、はい、決めるたびにですねピロッと光るのが分かりました。次に、
体の柔軟度を見るので、はい、両足揃えていただいて、はい、前屈してもらっていいですか。はい、この辺ですね。はい、はい、トランクさんはサイズが出ました。はい、L の1番。 L の1番、はい、つまり穴が開いてないサドルで幅が広いっていうことがおすすめですよ。L の1番、はい、というとどういったサドルになるんでしょうか。そうですね、はい、じゃあそれが分かりやすいのがセラリトレーの製品には実はですね、はい、全部ここに書いてあります。グループがここに書いてあると思うんですけど、本当だ、はい、これ L サイズの3番、はい、まあ、穴が開いてるよと思いますね、はい、これの穴が開いてない1番が、まあ、一番おすすめですよというのです。お、はい、なのでその、L シリーズから選んでいただければいいと思います。こっちですね、これ、はい、お、このタイプ、このタイプ、はい、ショートノーズのタイプで。そうですね、今回はちょっとショートノーズをあえてチョイスしました、はい、おこれが僕のお尻で一番。あ、そうですね、へえ、はい、まあ実際正直トレーナーの上でも10分20分ぐらいこがないと合ってるかどうかなんていうのは分かりません。いろいろ座る位置をちょっと変えてみたりして、はい、ちょっと意識してみてください、はい、これあれですね、座面が広い感じがするというか全体的に受けてる感じがありますよね。そうですね、はい、じゃあ今回ちょっとわざとですね真逆の狭い方の S 使ってもらおうと思います。ここで感覚の違いが分かると思います。で一回降りてください。じゃあ次はですね、さっき選んでいただいたこの L サイズより座面がね狭い S サイズちょっと見てもらうと思います。だいぶ違いますね。そうですね、だいぶ幅が狭いですよね。でこの狭い方ちょっと気をつけていきたい。はい、よいしょ、はい、じゃあ、はい、結構バランスが、ちょっと落ち着かない感じが、うん、さっきよりその接してる面が、はい、内側っていうか、そうですよね、もう真ん中に近いって感じがします。はい、なのでさっきねサドルにサイズがあるって言った部分の大事なところが要は骨盤の当たる位置ですね。これが広い人が狭いのを使ってしまうにはさほど違和感ないんですけども、狭い人が広いのを使っちゃうともうすでにもう痛くなる原因のスタートなんですけど、すみません、もうすでにちょっと弱くなりますなのでまあじゃあ今度はまた L に戻してみましょうか。下が結構あのコリコリするというか当たってる感じがします。の方がなんてどっしりこう座れるというか、そう当てられそうですね。もうこれでねトランクさんすでにサドル沼抜けました。もう自分の骨盤の幅のサイズがもう分かってしまったので、あと選ぶのは実はこの先ねちょっとお話した用途に応じたサドルを選ぶだけなので、もう簡単ステップですよね。あとはもうサイズの問題だけなので、お金が出せるなら高いのを買えるかっていうところにも、卒業ですか。そうですね、お結構そんなにね難しくないステップで簡単によりね自分に合ったサドル選びが実はサドセライタリアは容易にできるんですよ。じゃあここから先はですね、まあさっきねちょっとお財布のっていうお話ししたんですけども、値段の違いについてちょっとお話ししたいと思います。じゃあトラックさん、はい、これでね多分ご自身の、まあ、幅
が分かりました、はい、でさっきね、まあ、用途に応じてサドルがありますよっていう話したんですけど、はい、やはりそれを決めるにあたっても、まあ、ある程度ねお予算があると思うんですよ、はい、実はセラーイタリアはそのサイズ用途以外にですねご予算に合わせたサドルの種類も実は用意してるんですよね。なので同じ一つのモデルでも安いモデルから高いモデルっていうのが存在します。でその違いは何なのかっていう話をちょっとしたいと思います、はい、で大きく分かりやすいのがですね、まあ、このサドルの座面を支えているところの自転車とつなぐところの部分ですね。これレールって呼んでます、はい、ここの部分の素材の違いが実は結構お値段の違いにつながっています、はい、今ね、持っているサドルがですねマンガンネーゼって言って一番お買い求めやすいタイプのレールを用意しています。でそれより一つ上のグレードがチタニウムですね。チタンのレール、はい、でさらに上に行くとカーボンですね。まあ、この3種類に大きく分かれます。でこのカーボンのサドルレールを選ぶ場合というのは、値段高くなるんですけども乗り味がめちゃくちゃ変わるかというとそうでもないです。へえ、はい、単純に軽さですね。軽さが軽くなる分取り扱いがどんどん難しくなりますし、ご自身でね自転車つけるのでもってのほかです。やはり滑り止め加工ですね、ファイバーグリップとかそういったものを加工してもらってトルクレンチでちゃんと締めないと、せっかくねこれ6万円もするのに場合によってはねずれてきてバキッと折れてしまったりとか、はい、してしまいますし、まあ、ある意味このね特にこのサドルなんかはね、C59 っていうんですけども、選ばれし人のみ使えるサドルになっておりますのですごい伝説の勇者感がありますね。そうですね、体重制限があります。あ、なるほど、なるほど。なので重い方は乗らないでくださいっていう制限もあったりしますので、まあ、ある意味カーボンレールっていうのはいきなり買っちゃうっていうのは、まあ、一番僕ら、サドルをよく知ってる人間からすると痛い方がいいですね。なのでトランクさん買ってもらったサドルあれ確かカーボンでした、ね、なので危うくね場合によっては自分でつけてたら折れちゃってるかもしれない、走ってる間に壊れたかもしれない。そうなんですよ。カーボンレールって結構ね簡単そうにつけれるようにイメージがあるんですけども、下手したらシートピラー自体もですねカーボンレール専用品を、使わなければいけなかったりしますので、本当にね、そういうのお店さんにお任せできるところでちゃんと買った方がいいと思います、はい、なので、まあ、まずはねサドルのね用途が決まってない、まあ、ポジションとかね特に決まってない方なんかはもう一番おすすめはこのマンガンネーゼ、一番安いタイプのもの、はい、ここから入っていって自分のお気に入りのサドルとやることが決まってくると、そこでチタンレールのものを買ったりとかカーボンレールのものを買ったりとかでステップアップしていけばいいと思うので、いきなり最初に高いサドルを買えば快適性が得られるっていうのは実はお話やっていつの話なんですよ。そうですね、はい、なので安いサドルイコール悪いというわけではありません。これはあくまでセラーイタリアの基準なんですけども、値段が安いサドルでもまずご自身に合ってるかどうか、使い方の用途に合ってるかどうかのこのポイントがずれてしまうと無用の成仏になってしまいますので、はい、やっぱりねこういうのもね今日多分初めて知ったと思うんですけども、初めて知りました、はい、ちゃんとお店行ってください。はい、こういうのねお話しするために自転車店さんっていうのも存在しますし、うん、私たちね問屋さんっていうのも、まあお伝え自転車店さんにお伝えしてます。でもそれでもねお話がなかなか行き渡らないので、こういうショールームちょっと用意して個別にねお話しさせてもらったりとかしてます。まあ一応ライドのオアシスもですね、セラーイタリアもねお試しはいただけます。でライドオーシスのスタッフがね対応していただきます。ちなみに私は毎日いるわけではありませんので、今日は特別にねトランクさんだけにちょっと対応させてはいるんですけども、なんでこういうね名古屋遊び来た時に気軽な場所でとしてね、サドルの相談、前お話したねシューズの相談なんかに来てもらうのもいいと思います。はい、はい、じゃあ次はですね、だいたいまあこの、サイズが分かって、はい、でどういう、まあ、予算でどういうものを買ったらいいかって分かったら、次がまあ、何をしたいかの用途のサドルに行きたいと思うんですけども、
トランクスはまあさ、ね、さっき、ね、サイクリングって言ったんですけども、はい、まあ、ここの用途の中で重要になってくるのがサイクリングって言ってもみんなサイクリングなので、まあ、そうですね、はい、まずは距離で選ぶのを、はい、こっちの方がいい。まあこんな感じでですね、穴が開いてる開いてないっていうのをやっぱり実際ね、お店でこうやって試して客観的に見てもらうっていうのもすごく大事です。でその時のサドルの、まあ、まず高さが結構ね大事です。自分のサドルにねちゃんと高さ、自転車の場合にね合ってるかどうか、であと角度も大事です。あの前下がりになりすぎてない、前上がりになりすぎてない、とにかく地面と水平っていうポジションがですね、一番そういう、まあ、違いを試すときに、基準値になりやすいポジションになりますので、大半の方はまあ、いろいろね角度の変える方いらっしゃるんですけども、最後たどり着くのはやはり地面と水平っていう位置になります。まあ、ここら辺もですねやっぱり自転車店さんとご相談いただいて、自分のね、まあ、乗ってる歴とかどういうことをやるかっていうので相談しながら決めてもらう方がいいと思うので、まあこういうのをねちゃんとやっていただければ、まあサドル沼っていうのは基本は、はい、落ちるはずがありませんので、まあ唯一ねサドル沼に落ちるとするならば、すべて我流でやってしまってネットで買うっていうのはもうサドル沼まっしぐらになりますので、まあ今日ね、今回この動画見てもらった方も、ね、これを基準にやっぱり考えるのではなくてですね、最後、答えはやはり乗る方、買う方が感じるので答えが出てきますので、実は私たちって答えを持ってないんですよね。なんで使う方が最終的に感じて、答えを出すというのが重要になってきますので、お店で買うことをお勧めするのはそこの部分。こういう手間も実はお値段の中に含まれてますんで、なんでネットが安いかっていうのは分かりますよね。じゃあ、最終的にはちょっとお話聞きたいと思います。はい、では今日もたくさんいろんな有益な情報ありがとうございました。ありがとうございました。問題です。どうでしたか、ドランクさん。いや、僕今までネットでしかサドル買ってなかったんですけど、ね、画面でしか見てなかったんですけど、本当に遠回りしてたなっていう感じで、やっぱりお店に行ってちゃんとサイズがあるっていうのも分からなかったし、しっかりそのフィッティングしてもらうっていう大切さっていうのを今日初めて知りました。本当にありがとうございます。そうですね、ネットでねサドル買うのは別に、まあ別に罪でもないし、はい、悪いことでもないんですよ。それってやっぱり自分がね使いたいサドル、使うべきサドルっていうのが分かってる上級者向けの、まあ、話になりますので、うん、まあ、特にねこのチャンネル見られてる方ってそもそもサドルってっていう方も多いと思いますので、そういう方はまずね自分はどのサイズを選んだらいいのか、どういう用途のものを選んだらいいのかっていうのを、まあ、まず、お店さんにね相談しに行くのが最初の一歩になるんじゃないのかなとは思います。最後に何か伝えたいことありますか？そうですね、まあね今日サドル選びのお話ちょっとさせてもらったんですけども、まあ、当然うちのねおすすめのブランドセルアイテリアでちょっとお話しさせてもらった中で、まあ、まずサドルにはサイズがありますっていう話と、それから、まあ、用途に応じてね、たくさん種類がありますよっていうことと、それだけではなくてですね、実はセルアイタリアってこういうね特別な限定サドル、なんかも販売してます。かわいいツールとジラ。そうなんですよ、ジラダイタリアねツールドフランスのねこうリミテッドのねサドル、今年は特にレアです。まあ、今までねツールとねジロって延期したことないのに延期したっていう、そう特別な年のねサドルなんで、うちでもすごい今人気があって出てるサドルです。これどちらかというと皆さんね買うより家に飾ってコレクションする方で買う人が多いので、そういうことね、はい、こういうのもちょっとあったりします。まあ、こういう情報をね得るためにもやってやっぱり自転車店さん行ってほしいですし、です、ね、実はね今回このね動画見ていただいた方で、あぜひセルアイタリアのねサドル使ってみたいって方に実はお得な情報がありまして、はい、前回のね手術と同じで、はい、実はサドルのね下取りキャンペーン、サドルもありがとうございます。特にね最初についてたサドルね、自転車についてたサドル、そんなんでも構いません。なので、まあ、まずねサドルに興味を持ってもらったっていうところで自転車店に行ってもらって、
まあ、自分がね欲しいサドルが見つかったらですね、そのキャンペーンのことを言ってあげてください。あの一応対象になるお店さんは、深谷のホームページの方のね、セルアイタリア取扱店さんのねこうリストを出してますので、そちら見てね行っていただければと思いますので、はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、詳しくは概要欄をご覧ください。はい、はい、それでは下取りやりたいな、興味持ったって方はグッドボタン、はい、やっぱちゃんとお店に行って相談しなきゃなって思った方も高評価よろしくお願いします。はい、それでは次回の動画もお楽しみに。チャンネル登録はこちらから、他の動画はこことここから見てね。